手本通りまで行きますね。では日本ゾーンはですね、ここには、猿と熊とあと鹿が一緒に暮らしてます。猿と熊と鹿は一緒なんですけどね、まあ、喧嘩とかはそんなしないと思いますからね。どんな暮らしぶりをしてるのか見たいと思います。